はい、皆さんこんにちは、マイクです。いつもご視聴ありがとうございます。今回はですね、新型コロナウイルスの件についてお話しさせていただきたいと思います。皆さん今どのような生活をされているでしょうか。新型コロナウイルスはとても怖いウイルスです。私の身の回りにはですね、幸い罹患された方はおりませんけども、その知り合いでまた知り合いということになりますとですね、すでにですね、感染してですね、入院、どっかの病院にですね、入院されている方もいるとおっしゃられていました。なのでですね、もう本当にその、今ですね、市中にはですね、ウイルスをですね、補菌していらっしゃる方が相当数おられると、そのようにですね、私自身も考えております。皆さんはいかがでしょうか。特にですね、持病のある方、あとご高齢の方、それだけではなくてですね、未成年の方でも、最悪の場合にですね、死亡されるという、とても恐ろしい病気です。なのでですね、この今のですね、日本の政府の投げかけですね、そういったものがですね、アメリカやイタリアなどですね、そういった爆発的に罹患者が多いですね、死亡者も多い、そういった国々みたいにですね、もうこれは都市封鎖をしないとですね、本当にとんでもないことにつながってくると思います。明日は我が身と思いながらですね、日々生活しておりますが、皆さんもですね、本当ですね、この動画をね、ちょっとでも、ね、見ていただいてですね、もう一度ですね、かからないように、ウイルスにかからないようにするためのですね、自助努力をですね、切にですね、お願いしたいと思います。私なんかですね、チャンネルはですね、まだまだ500名程度のですね、チャンネル登録者数ではございますが、まあもちろんですね、500名以上のね、方がチャンネル登録していただいておりますので、本当にそれは感謝しております。感謝しております。しかしですね、もっとですね、幅広くですね、この動画がですね、皆さんに、日本全国の方にですね、まあ、それとですね、世界中の方ですね、にもですね、投げかけたいメッセージとしてですね、どうしてもですね、この思いをですね、伝えたくて、動画にさせていただきました。本当に怖いウイルスです。ですのでですね、絶対にかからないようにですね、まあ、マスクはもちろんのことですけども、食事をする前ですね、必ず手洗いをしてですね、アルコールじゃなくてもですね、石鹸とか、ハンドソープですね、そういったもので十分に手洗いをすればですね、最悪、口や鼻とかですね、目とか、そういうところにですね、触った場合でもですね、最悪ですね、罹患することがね、防げることができるということがですね、実証されておりますので、もうぜひですね、手洗いは確実に行ってから、お食事をすると。そのようなですね、順序ですね、必ず、そのようなね、自己防衛をですね、していただきたいと思います。アメリカですね、すごいことになってます。都市封鎖ですね。これはですね、都市封鎖が長く続きますと、経済的にもめちゃめちゃ大打撃が起こります。まだ日本はですね、そういった非常事態宣言ですとか、都市封鎖がなされておりません。これはですね、世界中の方から見てみればですね、日本はなんてぬるい国なんだろう。なんてこのコロナウイルスをですね、甘く見ている国なんだろうと。もう絶対皆さん思われてますよ。ですからですね、この動画をですね、
本当にですね、政府関係者の方、国会議員の方、その他のですね、県県会議員、市会議員の方、それと地方自治体のですね、村長さん、区長さん、町長さんなど、あとですね、地元のですね、権力者の方、そういった方がですね、もっともっと声を上げてですね、もう日本は遅いよ。何もかも遅いよ。そういうふうに、アメリカやイタリアからも思われてると思います。中国からだったっても思われてると思います。なんて日本は、未だにですね、マスクのですね、布マスク、身内がですね、福祉施設で働いております。布マスク届きました。一枚だけ。一枚だけ届きました。で、厚労省からの通達ということで、一人一枚配られました。布マスク一枚。布マスクでは、コロナ感染防げません。多少はですね、飛沫感染、自分からの飛沫感染は、防げるかもしれません。ですけどですね、ウイルスはすっと入ってきます。普通のサージカルマスクでも同じことが言えます。マスクだけではダメです。強いて言うならば、手洗いだけでも、それでも不十分だったりします。もう何がいいのか、やはりですね、自粛です。自粛がキーワードとなってて、なってくると思います。国がですね、緊急事態宣言を出さずに、要請のみでですね、罰則のない要請のみでですね、そういう言葉で終わらせてしまっていてはですね、中にはですね、まだまだ行楽に出かけたり、そうですね、人混みにですね、まあ、不本意だと思いますけども、人混みの中にですね、紛れたりしてですね、とても危険なですね、状況を自ら作っています。通勤とかですね、満員電車あります。もう絶対あります。時差通勤してでもですね、そこそこの人数がいます。なのでですね、本当に人と人との接触はですね、もう避けられないわけですよね。ですんで、こういったことはですね、アメリカやイタリアとかの、まあ苦い経験をですね、これをですね、ぜひですね、日本政府はですね、もっと吟味してですね、早急にですもんね、早急に本当にすべきことをですね、国民に具体的にですね、発信してください。切に思いますね。もちろんですね、都市封鎖とかになればですね、経済ですね、経済には大打撃を被ることはもう間違いありません。私の職場でも同じことが言えます。皆さんが困ります。このまま増えて、コロナのですね、感染者が増えていきますとですね、医療崩壊が必ず起こります。で、知り合いの知り合いはですね、自覚症状がありました。しかしですね、政府が定めた各種条件に一つ足りないところがありまして、それが元でですね、PCR 検査をしていただけないんですよ。こんな変な話ありますかね？もうそれが今現実なんですよね。なのでですね、PCR 検査は本当に操作されていると思います。数の操作を、検体の操作をですね、することによって見かけ上の罹患者ですね、感染者の数を抑えることができます。これはですね、アベノミクスの失態をですね、隠す、取り繕うための単なる数字の操作です。本当はもっともっと感染者がいるはずです。そういう人たちがですね、
自粛してですね、症状が軽い人たちがですね、無症状の人たちも含めてもですね、なるべく自粛をしてですね、感染を広げないように、間違っても持病のある方とかご高齢の方から幼い方ですね、そういう方たち、免疫力の少ない方、障害者の方もそうですね、いろいろ機械つけててですね、免疫力持ってません。ですからそういう方たちに移してしまう可能性がものすごく高いですね。なのでですね、自粛をですね、政府が言わないんだったら、私たちが自ら自粛の道をたどるしかありません。経済もどんどん落ち込むかもしれません。ですけどですね、このまま放っておけばですね、そんなこと言ってられないぐらいですね、経済はもっと深刻になります。取り返しがつかないほどですね、経済は奈落の底に落ちます。私の株をですね、株売買が大好きですね、いろいろチャレンジしてますけども、かなりですね、目減りしました。もう本当に100万単位の損をしております。もうそんなことはですね、言ってられないんですよね。これ以上感染が広がらないようにするためには、政府から強い言葉でですね、メッセージ性のあるですね、信号をしていただくと同時にですね、私たち自身がありとあらゆることをですね、一定の期間自粛をする、まあ長ければですね、2ヶ月ぐらいで、本当にもうだんまりの時間を作るとか、もうそれしかないと思います。このままほかっておけばですね、ずるずるとほかっておけばですね、感染者数はどんどん増えていきます。そうすれば死亡率もどんどん上がっていきます。なのでですね、これ本当に怖いことなんですよね。ですんで、本当に私たちのできることは自粛しかありません。自粛してですね、食事の前はですね、必ず手洗いを入念に行ってですね、今手洗いのですね、歌をですね、ジャニーズさんたちとか、あと他のアイドルさんたちとかですね、そう歌に例えながらですね、いろいろこうメッセージを上げてます。で、YouTube でもヒカキンさんとかも、そういったね、今のこのコロナ対策に対してですね、協力していただいているということをですね、東京都の小池知事がおっしゃってました。もう本当にですね、私みたいなですね、名もない人間がですね、こうやって話するっていうのはおこがましいかもしれませんけども、ですけどですね、この末端の私たちがやることは、大事なことは自粛と自分の身を守るための手洗いとか、まあ、外出するときには、まあ、手作りマスクでもいいんですよ。サージカルマスクでも、布マスクでも、ウイルスは入ってきちゃいますんで、結局入ってきちゃいます。マスクは防御にはほとんどなりません。N95 マスクは、まあ、特殊ですから、多少の効果はあるかもしれませんけども、普通のマスクはですね、感染には、あまりですね、100% の効果はありませんので、移るときは移ってしまいます。ですんで、やっぱり外出を不要不出のですね、外出をですね、ぜひですね、まあ、自分なりにコントロールしてですね、最大限の配慮で、このコロナウイルスにね、打ち勝つような感じでですね、頑張っていきたいと思います。もう、この動画を見ていただいている人、本当にありがとうございます。本当にありがとうございます。もう、一言ではないということをですね、日本全国の方がですね、心を一つにしてですね、もう政府がやらないんだったら、私たち個人がやりましょう。自主的にやりましょうと。そんなですね、
メッセージに変えさせてですね、私の意見とさせていただきます。どうも、今回はですね、長い間ですね、ご視聴ありがとうございました。本当にありがとうございました。この声がですね、本当に日本中にですね、届けれればいいんですけども、まあそれは叶わないと思いますけども、これを見ていただいた方だけでもですね、コロナウイルスにですね、感染しなくてですね、それから、まあ、感染したとしてもですね、最小限の治療でですね、休養とかですね、免疫力ですね、そういったものですね、感知されることをですね、願ってやみません。あるジャーナリストはですね、からの記事なんですけども、世界中の人口のですね、約 77% ですとか 80% 近くの方がですね、このコロナウイルスにですね、感染してですね、それでそれを克服して、それでやっと収束ができるんではないかというようなことをね、おっしゃられている方もいらっしゃいます。まあ、その通りだと思います。いち早くですね、ワクチンとかが有効な薬が出てこればいいんですけども、それもですね、まだまだ時間はかかります。早くてもですね、今年いっぱいか、それとも1年かかるか。まあ、薬っていうのはそういうもんなんですけどもね、早くてもまあ2、3年とかかかっちゃうんですけども、認証が終わるまでですね。だけどですね、全世界の英知を集めてですね、今一生懸命、科学者とか、その医療関係者、それから薬剤関係者の方がですね、一生懸命開発して、それからあと、まあ人体実験ですよね。まあそういったものでですね、いろいろ実績を積み上げてですね、これだったらコロナに対して打ち勝つことができるような、そういう薬や抗体ですね、そういったも予防接種も含めてですね、できるのがですね、まだ半年一年かかるということはですね、もうそこまでは待っていられません。もう今の行動が約2週間後ぐらいにですね、症状となって現れます。もう本当にニューヨークとかイタリアの二の舞になるのは目前なんです。なぜ、何度も言いますけど、なぜ日本はまだまだ非常事態宣言を行わないのか、発しないのか、それはですね、皆さん分かっていると思いますよね。表ですね。自分の地位ですね。地位。もしくはその関連団体の既得権益。こういうですね、政治的なですね、裏の部分がですね、裏の力が働いてですね、出せないんですよね。これはですね、毎日ですね、ワイドショーとか見てらっしゃる方はわかりますけども、すーすーわかってると思いますけども、もうそういうもんなんです、日本は。本当に既得権益、それからあと自分とですね、選挙の時に有利な票固めですね、票集めにですね、躍起になってるわけですね。裏を返せばですね、国民のことはどうでもいいんです。自分が次に選挙で受かればいいんです。そうなんです。なのでですね、そのためにはですね、既得権益、そういったところですね、天下りになってるところもそうですけども、そういったとこからですね、団体票、固定票があるんです。そういう固定票がですね、分散されてしまってはですね、自分の次の選挙、自分が推す議員の選挙に勝つことができないんですよね。変な話ですよね。そんなことのためにですね、忖度ですよね。負の忖度のためにですね、非常事態宣言が出せないんです。みんなわかってます。勘のいい方とかですね、新聞よく呼ばれてる方はよくわかってると思います。それが本音です。ぶっちゃけ言っちゃいましたけど。これはですね、あまり言いたがらないんです。マスコミもですね、言いたがらないんです。圧力がかかるからですね、言いたがらないんです。
でも、ここまで喉まで詰まってるとこ、行く方もたくさんいると思います。同じようなですね、私と同じような意見のジャーナリストの方も結構いると思います。全然、利害関係がありませんので、私は、政治に関してはですね、利害関係ないのでですね、こういった場でですね、どんどん暴露しちゃってますけども、やはりですね、本当にやるべきことはですね、自粛です。自粛と、手洗い。で、手洗ったらですね、洗ったらですね、食事をする前に洗ったらですね、なるべく口の中にこうって、手を入れたりですね、まあ、鼻をじったりですね、目をかいたりなんとか、そういったことはですね、本当にやめるようにしてですね、今日今からでもそこはありません。まあ、保菌者の方はですね、これ以上悪くならないようにですね、それなりの行動が必要だと思いますけども、まだ罹患されてない方は大勢いらっしゃいますのでね、そういう方はですね、本当にかからないようにですね、してください。そんなことですね。まあ、簡単ではございますけども、YouTube の動画としてですね、上げさせていただきました。本当に切実です。もう、アメリカやイタリアのようになったらですね、もう経済が、とか、ね、職場が、とか、学校が、とか、そんなことね、言ってられないんですね。そのぐらいひどい目に遭います。もう、それはアメリカ、イタリア見てみれば、もう、一目瞭然です。なのでですね、日本人の方、本当に、ね、本当にですね、自助努力をしていただいて、自分の身を守っていただきたいと思います。今回はですね、このあたりで失礼いたします。どうもご視聴ありがとうございました。まあ、ぜひよろしければですね、チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。そうしていただければですね、もうちょっと多くの方にですね、この動画が伝わると思います。もう待ったなしなんです。本当にですね、明日は我が身と言わんばかりにですね、そのぐらいでちょうどいいと思います。そのぐらいの格好でちょうどいいと思います。ですからですね、不要不出のですね、行動とかもですね、なるべく抑えていただいてですね、人混みの中になるべく行かないように工夫をしていただいてですね、もう本当に自分の身を守っていただきたいと思います。そしてこのコロナをですね、克服できた際、暁はですよね、いろんなイベントが目白押しで開催されると思います。その時になって初めて経済が潤ってくると思います。ですんでね、それまではですね、本当に我慢の我慢に我慢を重ねてですね、コロナ対策をですね、しっかりやっていきましょう。それでは、失礼いたします。どうもご視聴ありがとうございました。マイクでした。